こんにちは。本日はジョグでフォームが変わる、走りながらフォームを改善する方法、こういったテーマでお話をしていきます。突然ですが皆様に質問です。皆様はランニングフォームを改善したいですか？3秒数えます。3、2、1。はい、おそらく3秒もいらなかったでしょう。あるデータではランニングフォームを改善したいですか？この質問には9割以上の方がはいと答えました。レベル問わずにランニングフォームを改善したい、これはほぼ全てのランナーが思っていることです。僕のこのクソ真面目な動画とエンタメ性皆無のチャンネルが受け入れられているのが、日々皆様がフォームを改善したい、そういった真面目な方がたくさんいるからですね。ね、けん玉さん。いろいろなランナーの皆様のお話を聞いていると、やっぱり今よりも速く走るためにフォームを改善したい、今よりも楽に走りたいからフォームを改善したい、こういった方は非常に多いです。なので今回は走りながら、つまり練習をしながらフォームを改善していくコツ、これをお伝えしていきます。日々の練習で皆様がフォームを改善していける、そんなポイントをお話ししていきます。ぜひ一緒に学んでいきましょう。そもそもなぜランニングフォームを変えていく必要、改善する必要があるのか。速く走るため、楽に走るため、いろいろ理由はあると思いますが、僕の答えは自分に合ったフォームを見つけるためです。トップランナーの選手や市民ランナーでもトップクラスに速い選手、この方たちの走りを見てもかっこいいなと思うんですけれども、みんながみんな同じフォームをしているわけではありません。マラソンの代表選手の3人の走りを見てみても、皆さんかっこいいフォームをしているんですけども、一人一人フォームは違います。でも3人ともフォームは違いますけれども、日本トップクラスの選手です。これはなぜか。それは人間の体の骨というのは全身で約206個あり、筋肉はその3倍あると言われています。そしてこの筋肉や骨の形というのは遺伝によっても全然違います。さらに日常生活というのも人それぞれ全く異なるわけです。そんな中で全員が全員同じ骨格や筋肉の付け方、これはありえないわけなんです。なので一人一人が全く違うフォームになるのは当然なんです。一人一人が自分に合うフォームを見つけるっていうのはスポーツやランニングをする上では当然と言えます。と、ここまでは細かな視点なんですけども、大きな視点で見るともっとシンプルです。猫背が走りやすい、いや反り腰の方がスピードが出る、こういった方はまずいないと思います。これはなぜか、体の正しい姿勢というのはある程度決まっているからなんです。ザクッと言うと、立っている時はこの耳たぶから足の外くるぶしの少し前、ここまでが一直線なポジションというのが正しい立ち方と言えます。そしてランニングの動作というのはこの立っている動きの応用になります。つまり反り腰の方が走りやすいとか猫背の方がスピードが出るっていうのは体の構造上ありえないわけなんです。まあ、中にはいらっしゃるかもしれませんけれども、僕は会ったことはないですね。なので走り始めたランナーの方が正しい体の使い方分かっていない方はほとんどです。まあ、教えてくれるところがないので当然ちゃ当然ですね。僕的には義務教育にしてほしいレベルです。なのでまずは大きな視点で見て、反り腰にならない、猫背で走らない、つま先でちょこちょこ走らない、こういったところ、こういった正しい体の使い方というところを改善していきます。そして徐々にレベルが上がっていくにつれて、自分の体に合った走りというのを見つけていくわけなんです。走り始めて間もない方は正しい体の使い方、そしてエリートに近づけば近づくほど自分に合った走りや、もっと細かな細部にわたる体の使い方、こういったイメージになってきます。なのでレベルに問わず自分のフォームを改善していきたいというのはこういった理由にあります。いかがでしょう。なのでまずは正しい体の使い方を身につける、これが本当に大切になります。ここまで分かったら、次は走りながらフォームを改善していくポイント、これをお伝えしていきます。走りながらフォームを改善するポイントは大きく2つ。1つ目は改善点は1つに絞る。視線は前にして、体の中心から腕を振って、お腹にしっかり力を入れて、体の回しは弱上した、ってなります。こんな一気に改善はできません。これには脳のゲートコントロール理論というのが関係しています。ゲータレードみたいですごく美味しそうで、ランニングに良さそうですね。これは痛みで例えるとすごく分かりやすいのですが、例えば足をすりむいて怪我をしてしまった、こういう時ってね、腕をこうやってギューッと強く詰めると、こっちの痛みで足のすりむいた痛み忘れますよね。これと一緒ではないのですが、人間は脳の構造上一気に意識できるのは2つまでと言われています。なので一気に3つも4つも改善ポイントあれで改善しようとしても、全て中途半端になってしまって全然改善ができないんですね。なのでフォームを改善したい時は2つまで、僕は1つだけでいいとも思ってます。今日は猫背を改善するためにしっかり前を見て走ろう、今日は腕振りを強化したいから体幹をちゃんと意識して走ろう、これだけでいいんです。欲張ってたくさんフォームを意識してもなかなか改善は進んでくれません。急
がば回れ。ポイントはこの言葉です。フォームを改善するときは、この急がば回れを頭に入れながら、確実に一つずつ改善していきましょう。もう一つは、フォーム改善のときは、気持ちのいいジョギングのときに意識をする。皆様、いかがでしょう？切羽詰まってるときは、ものすごく忙しいとき、つまりは、スピード練習のような、本当に必死になって練習をしているときに、フォームって改善できますか？仮にできるとしても、本当に簡単なことだけだと思います。忙しい時や切羽詰まってる時、お仕事でも何でもそうだと思うのですが、こういう時っていうのは新しいアイデアや新しい取り組みっていうのはなかなかできませんよね。こうやって新しい取り組みやアイデアがポンと浮かんでくる時っていうのは、リラックスをしてる時、つまり旅行に行っている時やトイレでゆったりしてる時、こういう時に新しいアイデアっていうのは浮かんできます。僕の妻なんかはお風呂の中が一番アイデアが浮かぶと言っています。僕もこの YouTube のアイデア、忙しい時や何か企画を考えないとっていう時にずっと考えてもなかなかいいアイデア出てこないんですけども、諦めて走りに行ったり、もしくはリラックスしてお風呂に入っている時、この時にポンと降りてきたりするんですね。アイデアって結構大変なんですよ。少し話はそれましたが、これはランニングフォーム改善の時も一緒で、すごくきつい時、スピードをがっつり上げている時や心拍数がバクバク苦しい時にフォームの改善、これはなかなかフォームに意識がいかないんです。なのでフォームを改善するときというのは、スピードを気にせずに自分が一番気持ちよく走れるとき、このときにフォームの課題を一つだけ意識して走りに行きます。これがフォームを改善するときのめちゃくちゃいいポイントになります。ちなみに LSD やゆっくり走るときのフォームの改善はこれでも別にいいんですけれども、いろんな人の話を聞いていると、ゆっくり走るって結構難しいんだよねっていう意見結構多くいただくんですよ。なのでおすすめは、フォーム改善の日のジョグの日という日を決めておいて、この日はスピードも何も意識せずにフォームを一つだけ意識して走る、これでいいです。僕もクライアント様のフォームチェックの日は、全力で走れなんて言いません。リラックスして走ってくださいね、こう言います。その方がフォームの改善につながりやすいからです。なのでリラックスして走る、ランニングを楽しむ日の一日の課題として、一つだけフォームの改善のポイントを意識して走ってみてください。いかがでしょう。ランニングフォームの改善、決して簡単なことではないのですが、9割以上の方がランニングフォームを今よりも良くしたい、こう思っています。走っている時にどういった意識、どうやって改善をすればいい、そんなヒントになればいいかなと思います。合言葉は急がば回れです。ぜひこの言葉をね、ヒントに日々のランニングフォームの改善に取り組んでみてください。本日の質問はですね、走っている時に足の指ですね、足の指は力を入れた方がいいのか、力を抜いた方がいいのか、どっちだという質問ですね。ありがとうございます。これはですね、まさしく足の指の力というのは抜いた方が絶対にいいです。っていうのも、末端の力っていうのは力が入ってもあまり強い力は出ないんですね。試しに皆さん、足の指の力を今グーッと入れてみてください。ぐーっと10秒ぐらいね、力を入れてると指がつりそうになったりとか、ふくらはぎに力がすごく入りますよね。これは指に力を入れることで、その指周りの筋肉やふくらはぎの筋肉に力みが生じてしまうんですね。この状態で走ると、走るのにすごく大切な体幹であったり股関節周りの筋肉、つまり大きな筋肉っていうのを使えなくなってしまうんですね。そうするとね、すぐにふくらはぎが疲れちゃうとか、ふくらはぎつりやすくなってしまう、こういったことにつながってしまいますので、まずは指の力っていうのはちゃんと抜いて、そういうところをね、意識しながら走ってみてください。まさにね、今日言った一つ意識のポイントとして、足の指やふくらはぎの力を抜く、こうやって意識をして走るのもいいんじゃないかなと思います。いつも高評価コメント本当にありがとうございます。皆様の高評価コメント、動画を作る励みになっております。今日の動画分かりやすかったとか、いいなと思ったら、ぜひ高評価ボタンよろしくお願いします。そして今日コメントで教えてほしいのは、皆様がランニング以外でリラックスできる時間です。ぜひそれをね、僕にも皆様にも教えてください。よろしくお願いします。本日の動画は以上です。最後までご視聴本当にありがとうございます。こちらのチャンネルではランニングに関する情報や走り方、そういった情報を配信しております。今日の動画参考になったけど、まだチャンネル登録してなかったという方は、これを機会にポチッとボタンをよろしくお願いします。 Twitter、SNS で高山マラソンシェアしていただければ本当に嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。